こんにちは。じゃあ、はい、久しぶりですね。久しぶりです。今日人数少ないですね。もうみんな出て行きました。出て行きました。はい、はい、残されたもんですわ。はい、いますよね。残されたもう2人が試合が決まりました。なんと試合決まりました。おお、すげえ。まだ発表まだやけど、明日やもんな。明日、はい、明日やもんね。あ、俺から、俺はもう発表されて、オープニングの VS 世界でハリソン・ゴメス・ペレイラで3月の26でしたっけ。26、マージャンの方がさっきやな。ほんなら僕の方が先です。で、こいつがなんと、はい、なんとなんすか。3月12日、はい、僕の誕生日じゃないですか。いや、それどうでもいいんですけど。おい、しばくぞ、しばくぞ、叩くぞ、はい、なんと、はい、K1 に出るんですよ。出場が決まりました。すごい。ケーズベスト、ケーズベスト、一番でかいですよ。あ、ライズやめんの。そうです。ヒロト君はライズのエルドラド、うん、一番でかい大会で、僕は K1 の一番でかい大会、一番でかいですね、はい、出場します。相手はなんと、はい、京谷勇気です。おさすが敵。相手は K1 の、はい、あのザマッチで四郎選手に勝利した、はい、久村正史選手です、ね。おお、まあ、昔から大阪がよう見かけとったけど、まあ、大阪からね、うん、YouTube もゲットしてますからね、あいつは。ああ、なるほどな。まあでもおもろい試合になるんじゃないですか。負けちゃいます。まーちゃん、また勝つんすか今回は。勝ちます。うん、ますか。また負けちゃいます。いやー、いけると思うけどな、普通に。パワーが違うかな。まあまあまあ、まあレベルはまーちゃんの方が上やとは思うんやけど。まさし、うまいけどな。うまいですけどね、うまい、うまい。けどパワーがな、うん、違うな、と思うけど、俺は。やっぱり、まーちゃんなんか呪いかかってんじゃん、最近負けんの。おっと、待って、おっと。まあ、ヒロトマンの相手も怖いやでな、タレソン・ペレイラ。怖いな。めっちゃ強いって、あの須崎もバリ倒してたやつ。そうそう、2回倒しとって、ね、まあ逆転負けしとったけど。しかもなんかぐちゃぐちゃなんですよ、動きが。バレで動いてる、ブラジルの。そうやでな、まあ、おもろそうですけどね。まあおもろいと思う、試合的には。まあまたまあしっかり勝ってね、うん、応援行きます。チケットまた言いますわ。うそやん、ビップ、はい、ありがとう。ビップ領収書伊藤テレビコでお願いします。やめとけ、俺のフルネームやないか、お前。ビップ6枚、ありがとう。ビップ6枚誰おるんすか。6枚、60枚。あ、いっぱいいてるやんか。爆撃、応援行きます。ガールに、はい。いや、まあ、とりあえず買って、最高の気分でライズに行きますわ、僕は。2週間前やんな。2週間前なんですよ。そうそうそう、負けたらまた行けへんとか言うんじゃん。それはもう分かります。ほんま？大丈夫です。絶対勝っていくんで。まあ俺も勝つとは思うけどな、まあちゃん。まあ、まあでも普通に強いよな。うん。京谷勇気も試合決まったけどな。ああ、決まったね。ねえ。米音、米、うん、米音と試合やろ。米音？うん。かと言うこと、米音に似てない。金髪だけや。そうや、そうな。怒られるわ。でもめっちゃ練習してるっすよ、勇気。ああ、してんな。この前、天変ジム行ったんですけど。あ、行ってたな、練習。ゆうくんにいきなり呼ばれて。うん。まあ、毎日めっちゃ練習してるっすね、話聞いてたから。あ、そうなん。新京谷ゆうきが見られるということですね。うん、ま、そんなに、すぐ新になれへんわ。知らんけど。まあ、でも、まあ、変わってたらすごいですね。うん、変わってた。めっちゃ練習してると思う。めっちゃ練習してるとね。もう練習以外何もしてない。何も誰もおらんじゃないですか、向こうは。まあでも重ねとか言ってるやん。いやでも家も全然ちゃうし。ああ、そうかそうか。大変でしょ、練習で会うけど。まあまあ、あの2人とも勝ってください。はい、まーちゃんの試合もヒロトマンのは、まあ、同じジムなんで帯同でついていくんで、はいはい、僕も行きます。あ、まだ乗っていく。まだ前日経路とか乗っていく。いやでもめっちゃ前から出るから。前からだから、軽量の日から行くんやで、バン。あれでしょ？何？でも、ヒロマ君とユーマ君と一緒に行くでしょ？
いや、俺はあれやん、やっぱ軽量あるから当日新幹線だから俺その、うん、いつも自分の迎えに行くみたいにあの駅に拾いに行くみたいな感じ。ああ、うん、そのパターン助かります。オッケー、じゃあそれで行こうや。今回の気合い入れてます。え気合い入れてます。ほんまに勝ちたいんで。いや、勝ったらやばいで、やばい、多分全員負けると思ってるんで、ね、うん、いやでもタイソンで、でも58のトーナメント出てましたよね。え、なんか、なんか記者会見したのは MMA やってるらしいね、向こうで。うわ、それで体重増えて、うん、なんか65出るらしい。黒人の MMA でしょ。終わりや、めっちゃ怖いじゃないですか。当たり強い、当たり、体バリ強いで。俺、絶対ステロイド打ってるわ。ほんまにその可能性はあります。まあ、まあ、65でしょ。そんな増える人間。いや、怖いんやけど、外人やから分からんで。怖いんやけど、で怖ないけど俺、うん、まあもうほんまにあれやでな、振り回したもん勝ちやな。やる気ですよ、ほんと。なあ、やったりますよ、まあ、今回マジで気合入れてますよね。なあ、まあでもええ試合やでな、一番おもろそうな試合や。まあ、今発表されてるのはオープンが1試合だけなんで、そうだね、僕は見せて見せて、はい、あとは、まあ、まーちゃんがさっきか、試合まーちゃん勝って、そうです、ヒロトマンやな。なんかそれで疲れてますね。疲れてんね、血圧しんどいね。さっきそんな話してたの。ああ、そうだ。なんて僕が先で、見に行きます。あ、ごめんごめん、ちょっとぼんやりしてんね。そうっすよ、そう、寝不足でちょっとしんどいね。まあまあ、あの2人とも買ってください。はい、あ、ほんで今日もまた、なんすか、僕らのスポンサーしてもらってる肉たくみまさるさんで、おっと、肉食べます。はい、肉食べてください、はい、もう試合前やもんね、はい、試合前に、原料入る前に、原料入る前に美味しいお肉食べて、もうでももちもち調整してるんですよね。ああ、なるほどなるほど。8キロあるやん、だって。いや、今もう爆食いやめて、うん、あと6キロぐらいなんですよ。あ、その前にでもあれやな、多いですけど。いや、多ないやん。京谷由紀の試合もあったやな。あります。行くの？いや、行けないかもわかんない。行きたくないの？あ、いや、そんなことないです。行けないね、行かへん。うん、なるほど。僕はもしかしたら行くかもしれないです。いや、俺は行こうと思ってんだ。あの、カイトが出るじゃないですか、うん、あの、僕トレーニング中やの、うんうんうん、あの、あのチビカイトな。あ、チビって言っても176。ああ、あるもんな。あの、梅井大成とやるな、うん、の試合みたいな。最近ずっと練習してるから。あ、ほんなら一緒に行く？週2回ぐらい。あの、前の日の晩に降りてようかなと思ってんの。ああ、車です。車で。ああ、行けたら行こうな。前の日の晩に出て、でも試合終わったら帰ってこうと思って。そうそう、一緒に行こうかな。うん、で一緒に行く。まあ、とりあえず京谷由紀の試合見といたらなかんやろ、移籍後てっぺんジムに。前半の部ですか、後半の部ですか。あれ、2部制。2部制。勇気後半でしょ。そう、ほらほら、ほんならもう前半見て帰るんだよ。そう、前半見てすぐ帰る。後半見ひんねろ。前半見て、後半見ずに帰る。そういうことですわ。頑張ってください、ね。はい、頑張ります。バラバラですけど、 K-1 で人気ばっかりするんじゃん、これ。そうで、いや、ほんまに盛り上げたいですね、ここで。ここでちょっと平和の方やっぱドカーンとね。どうですか、練習できてますか、充実して。できてます。あ、そうですか。なるほどなるほど。まあすごいよな、K-1。 K-1見に行く。ああ、そう、試合前が無理や。いや、1週間前って一番しんどいもんな。俺もやめとくかな、ほんなもん。来てくださいよ。なんか最近だってな。まあ行こうかな。まあ、きょうちゃんのはまた夜でよや。はい。行けへんの、まー、あ、ちゃん。いいんですけど、うん、まあ、ちょっとまた連絡させてください。あ、いや、言うとったもんな。いやいや、それもでも3週間前ぐらい。まあまあ、まあまあ、まあまあ前か。ね、そうやな。まあまあ。しかもあれ、木曜なんですよね、祝日の。うん、そうそう、そう、そやからもう水曜日の晩に出て、じゃあ、じゃあ水曜日の朝に出て、着いたらいいかなと思って。いや、やめよう、俺。ほんで。金曜日しんどいっすわ、しで子供も大人もある。あ、そうやな、ジムな。きついな。やめとくよな。まあでも行きたいのはあるんすよ。うん、カイトにやろ。そう、カイト、カイト強いもんな。めっちゃ強いですよ、最近。やばい。マジで。あ、最近午前中練習来てんもんな。はい、
週2回ぐらいやってるそう、ね、最近はもう全然ジム行けてないしな。なるほど、まあ2人とも買ってください。はい、買ってます。頑張ってください。肉食います。美味しい肉、はい、美味しい肉ね、はい、今からはい。はい、そして皆さんチャンネル登録と高評価、あとね、もう試合ワクワクして待っていてください。久しぶりですね、YouTube。うん、久しぶり久しぶり、うん、みんな抜けていってますもんね。いや、前に1回しようって言ってて、ありましたね、ちょっと事件があって、それで1回伸びてドローンさよならドローン、ドローン進化しますわ。もうあんまこれ以上喋ったらあかんな、ドローン、はい。変な顔してる。肉を食いに行きました。なんて？肉をね、食いに行きました。試合前に。はい。まだですか？まだです。うまい肉。あ、うまい肉ね。一番うまいです。肉だけの中で。はい。じゃあ自分を宣伝しよう。何も書いてない。表紙めくらの書いてない。見てください、この数々の有名な方々。すごいですね。え、全然有名じゃない人おる。ほんまやな。一応ベルトもって。一応それ、消しとこうか。まあ、あの、ちょっと今日いっぱい今から用意するんで。お願いします。くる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 。